これですね。オイルフィルター間違えました。225のオイルフィルターを買ったつもりがセロ250のオイルフィルターでした。やばいっすね。笑った。なんでしょうかね。なんかの破片のようなものが。はい、ここですね。この穴、この小さい穴あるでしょう。これがね、完全にね、塞がってしまってたんですよね。ほら、これが250のセロのね、オイルフィルターですけど、これのこのパッキンの部分ね、これめくってみると、ほら、穴が開いてないでしょ。一応ね、これつける方向が逆なんじゃねってなってる人おるかもしれないんで、説明しますとね、これ取り付けはね、この一方方向にしかつかんとですよ。